なんか自分でやるっていう発想はあんまなかったんですけど、はい、体の動きそうだけど、でも本当に武術ってそういう人にこそやってほしいですね。そうなんです、本当にね、まあ、少なくとも肉体的な才能は関係ないですね。それは超えていける。もちろんそれはこうつけばそれでいいところいっぱいありますけど、はい、もっとこう上手い使い方があるし、うん、まあ、真といえばそのなんていうのかな、感性を養っていく必要があるよね。感性ですか。感性、ですね、例えば要はパワーとかスピードで、まあ、勝負しないのであれば、はい、相手を感じることとか自分を感じること、はい、っていうのはちょっと磨いていかないと何かに関わることないよね、はい、例えばこう今、まあ、こっちの方に体重が乗ってるなとか、はい、こっちの方に体重が乗ってるなとかも自分で感じる必要があるし、はい、あ、相手は今こういうことをしたいんだなとかってこうセンサーを養っていく必要があるんですね、はい、で、まあ、そういうのをこう磨いていく稽古体験があるんですけど、まあ、そこはね、確かにこう才能というかね、そこが苦手な人もいますよね。そうそう、でも筋肉的に優れてる優れてないが全然クリアできますね。そうです。自分の体重をうまく伝えるっていうことで威力を出したりするので、あと相手に反射させないことで威力を出すとか、はい、それってものと関係ないですよね。スピードも要は相手にバレないようですとか、相手が動けないタイミングですとかっていうことでクリアできるから、うん、夢があります。でどうしてもこうスポーツ競技的なものってこう体力とともに年とともに衰えざるを得ないんですけど、はい、技術は本当そのパワーとスピードに頼らないから、どこまでもねその練っていけばいいですね。感性を練って、フォームを練って、はい、脱力を練っていくんですね。脱力大丈夫ですか。すごくびっくりするぐらいですね。力ってね、力を入れると、はい、自分の体重を自分で持っちゃうんですよ。だから、軽くなるんですよ。だからパワーで打つしかなくなるんですけど、この、はい、これだったら腕の筋肩の筋肉が振ってる状態なんですけど、はい、力を抜けば今この自分の重さがこうダラーンってなんだと、はい、これをちょんと伝えれたら自分の重さがどうなると行くようになる。あとは全身の重さで投げたりとか、全身の骨を並べて耐えたとか、そういうことは力がそれを邪魔するんですよね。力みって言ったりとか、視点って言ったりします。ちょっとその骨を並べていくっていうのは分かんなかったです。そうですね。ぜひぜひ。あ、まず最初にその体重をちょっと伝えることになりましょうか。軽くいきましょうか、はい、ここでね、ちょんとかいきますので、こう、例えば力で叩くとこういう感じですね。で、力を抜いて体重で重たいのがどんどん重たいのか、はい、抜いていくと重さがどんどん重たいのか、面白いですね。そう、例えば腕とかもですね、はい、力で重たいんですよ、体重が、はい、これがこう、力で重たい、これが重さがどんどん重たいんですよ。あ、なるほど。今グッてのはなかったですね、だからスルーと重さが持ってきた。もう全然重さの方が違う。それも全然違いますね。はい。で、例えば骨を並べるっていう、まあ今のも全部そうなんですけど、例えば僕のこの手を両手でこう押してください。はい。じゃあこの辺をこの持ってこう、両手こう押してください。これ今、はい、パワーで耐えてるね。肩とかでこう耐えてる状態。はい。もっと押してください。多分そっちの勝つんです、両手の足。はい。これをですね、骨を並べるんですね。ちょっと骨を並べます。押してください。ムカムカ押してください。無理なんですよ。今これ、さっきはですね、こうやって力入れて、はい、こう、なんだろう、節で耐えてですね、ここでガッてこう視点を作って耐えたんですけど、今のこう骨をですね、こういい感じでかかとまらず、まあ、曲がってるんだけど、
ちゃんと力がこうかかとに合わせするように、こういうふうになるわけなんですよ。力を抜いて。ただ、骨をここ縦に流せる、これくしゃって潰せるわけじゃないので、はい、これはですね、まあ、こうやって耐えちゃうときついんですよね。こうやって耐えちゃうね。こう、節を作っちゃう。それを、まあ、極端に言うとこうなってるってことなんですけど、それを曲がった状態でやってる。はい、こう押しても、その骨を伝わって、かかとに逃げるっていう。指先の骨をなんかこう伸ばすんですよ。こういう骨で耐えたりとか。おじゃ、ほら、うらい、うわい、ああ。いやでも全然まあ、いやこれ最初からできるって天才です。感性が素晴らしいですね。ちょっとさっき言った才能持ってます。じゃあまず、普通に体験、はい、あのこう、こう、前に出して体験、はい、全然ね、耐えられないんで、はい、水落ちとかかとを一直線、そうそうそう、俺の力かかとに合わせる、もうちょっとかな、水落ちをもうちょっと合わせて、かかとと一直線、あ、いいね、今、これこう、これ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 、いいよ、今、今、今、そして、はい、あのまず普通に、はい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 、だから今かかる、はい、ここで負けたよね、はい、これ力が入ってるところで負けちゃうんだね、だから指先の方にこういう力をちょっと伸ばすような感じ、はい、ただこういう力を、はい、そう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 、おお、いいね、ぐっ、おい、指先まで、お前も天才か。そうかもしれない。冗談ですよ。やりますよ。すごいね。じゃあ右足でも、はい、右足。あと一つ用意しますよ。じゃあ水落ちとかかとを挑戦しますね。フォームですね。やるとあと力を抜く、力が入ってるって感じなんですよね。力を通せば。に対してぶつけに行っちゃって、自分から。それをしないんですよ。自分勝手にも。そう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 。自分の勝手に手をかけていく。そうそう、OK、今の今の大変なの反射でいきます。なるほど。これね。はい。こう、全く別の。次は分かんないから、はい、自分の髪の毛かけたり俺の肩取りたりも何か別のことばかりやってよしもうここをね切断して感覚を切断そうそう今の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 そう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 飲み屋でもすぐできるんですよね意識しないと難しいですねそうでもこういうことの積み重ねですよね、はい、だからパワーとかスピードとかじゃないんですよぶつかんないから、はい、
ぶつけたらやっぱね、それ物量勝負になるんですよ、はい、そうじゃないところで、まあ、情報戦ですよね、相手に情報を与えない、行くぞっていうのを与えなければ耐えられないんですよ、